皆さんこんにちは、本チューブです。一度読んだら絶対に忘れない世界史の教科書経済編をお書きになりました山崎先生にお話を伺っていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。山崎です。今、ご紹介いただいたのがこの本なんですけれども、はい、その前にこの、一度読んだら絶対に忘れない世界史の教科書というのがありまして、それの続編として、この本を書きました。この本では例えば、戦争があって争いましたとか、うん、条約が結ばれましたとか、大きい流れを簡潔に書いたものなんですけれども、はい、多くは富の獲得っていうことがその戦争の理由になっていることが多いので、うん、こういったその経済の流れを読み解くと、本に書かれてあったいろんな事件の理由が分かっていくんじゃないかなというふうに思って、そういう気持ちで書きました。ね、最初の本がどちらかというと縦軸、はい、で今回の黄色い本は横軸という立て付けと書いてましたね。あ、そうですね。大まかに年代で区切って、横のつながりを書いたものです。ねえ、今回も驚いたのは一切年号が出てこない。一切ってちょっとはね書いてあっても、その年号大事だよって感じで出てこないのがすごいなと思って。はいはい、年代が全くいらないっていうわけではないんですけれども、その流れが抑えられてから、ストーリーをきちんと頭に入れてから、後で年代をいくつか入れておくと、頭に入る。かえってこの年代も後から入れると頭に入るんじゃないかなというふうに思って、まず大まかなストーリーの中では年代を省いて、紹介しています。一旦やはり通詞で大まかに分かってから掘り下げていった方がいいんだなっていうのをこの本を読んで感じました。そうですね、ある程度頭に入った後で、ここが何年だよとか、ここが何年だよっていう要所を抑えることで、すっきりと頭の中で整理ができると思います。そういう意味での一度読んだら絶対に忘れないっていうような感じの意味です。本当なんか楽しく読みました。山崎さんは山崎先生なんですよね、はい、公立高校 で、そうです。今でも教えてらっしゃる。現役の公立高校の教員です。なんで YouTube されたんですか、最初。ある学校で、2年生の世界史を教えていたんですけれども、次は近代とか現代とかやるぞ、面白いぞってずっと言っておきながら、人事論になってしまって、その続きが教えられなくなってしまって、で、先生の授業をもっと続けて聞いてみたいというような要望があって、その生徒の方から先生せめて YouTube でっていうことを言われて、ちょっとやってみようかなっていうことで、やりました。高校生自ら、そしてでも YouTube で答えてあげる山崎先生が優しいだって忙しいじゃないですか、学校の先生って。そうですね、でもなんとかやっぱりその歴史にせっかく興味を持ってくれたのだから、近現代まで教えたいなっていう気持ちがあったので、そういう気持ちで、はい、動画を上げて、いました。その YouTube が大人気になって1冊目の青い本が出たわけじゃないですか。やはりあちらはどちらかというと縦軸、時間の流れだったと思うんですが、今回は経済編ということで、結構人の流れとかね、お金が動くって、なんか政経の時間と被ってくるなと思って。近代現代に入ってからは政治経済で習うような用語も結構入ってきますし、私は公民の免許も持っているので、例えば、はい、政治経済の教科書を見ると用語が結構たくさん出てきて、その授業の中でもこれはちょっと難しいかもしれないなとか、ちゃんと理解しているのかなっていうような実感があったので、政治経済で出てくる難しい用語の、ある意味説明にもなっているというようなところを狙いました。本当それはすごく感じて、お金を軸にね世界を見るということは、人の価値観の変遷とか世の中の産業の推移を結構見ることとイコールだなと思ったんですが、そちらいかがでしょうか。それは大いにあると思います。国と国がどういうふうに、考えて動いていたかとか、お金を軸に見ると戦争の理由であるとか、人々がどのように考えてどう動いていたかっていうのが、分かりやすくなるかなっていうふうに思います。
うん、そういう感覚ってやはり大人の世界に入るとビジネスの現場とかでちょっとですね、はい、学んでいくと思うんですけれども、もともとその仕組みを、あ、お金ってこういう成り立ちでできてるんだっていうのを若いうちに知っておくって大事ですよね。そうですね、はい、産業の動きであるとか、うん、まあ、税の動きであるとか、銀行の働きなどは、うん、やはり高校生のうちから知っておいても損はないなっていうふうに思います。ぜひ読んでほしいと思うんですけれども、うん、はい、親の学び直しにもぴったりだなと思って、親がこれをベースとして持ってると子供との会話も変わってきそうですね。そうですね、本を買っていただいている年齢層が非常に広くって、うん、私の本に関して言えば、まあ、高校生にも買ってもらっていますし、はい、大人にも買っていただいてますし、女性の方にもたくさん買っていただいているそうなので、うん、歴史に興味を持っていただければなというふうに思ってます。このご紹介いただいた、経済編が、3冊目になるんですかね。はい、こちらが1冊目の世界史で、はい、2冊目に日本史 を書いて、うん、これが3冊目になります。で、もう今年2021年の2月に人物辞典を書きました。233人の主要人物を紹介しています。で、この先も、まあ、戦争であるとか条約であるとか、宗教であるとか、その歴史のいろんな切り口でずっと本を出していこうかなというふうに思いますので、はい、お楽しみにしていてください。あ、じゃあ何か執筆予定はあるということですね。そうですね、今書いている途中ですので、はい、また今年の年末か来年ごろには新しい本を、まあ、出させていただけるかなというふうに思います。歴史って暗記教科だから苦手だなと苦手意識のある方必見です。年号は一切出てこないのに世界史のことがすっきりと頭に入ってきます。歴史の枠を超えてビジネス書としても捉えられる一冊です。山崎先生、本日ありがとうございました。はい、ありがとうございました。